続いては毎週土曜日京都バタフライで開催されているクラブパーティーバタフライサタデーズです。オーガナイザー DJ リードさん、レギュラー DJ の DJ 塩津さん、 DJ YMX さんをはじめゲスト DJ やゲストアーティストさんがパーティーを盛り上げます。過去にはこんな豪華ゲストも。週末の京都バタフライ楽しんでるやつはどんだけいいんだ。It's your boy DJ Irwan and this shit is the bomb. Japan, I love you. I hope to be back soon. B-Tribe TV. 今回取材させていただいた日のゲストは道端アンジェリカさん。インタビューとともにパーティーの様子もどうぞ。はい、道端アンジェリカさんに来ていただきました。ありがとうございます。ではまず京都のイメージについて教えてください。そうですね、京都はすごい街並みも綺麗で、なんか今少し歩いてきたんですけど、はい、美味しいご飯屋さんがいっぱいありそうで、はい、ゆっくり観光したい。 ありがとうございます。では次に本日のイベントバタフライサタデーについてイベントの感想をお聞かせください。もうすごい盛り上がっててびっくり、こんな時間に盛り上がってるなんて東京じゃありえない。本当ですか？ありがとうございます。すごい、もうすごい、私も今楽しい。ビートライブ TV、 イエーイ。バタフライサタデーの思い出などがあればぜひ教えてください。ずっと昔からやってきたチームで、人もまだ全然少ない時から一緒にやってきて、今はもうみんな楽しんでもらえるようなめちゃめちゃいいパーティーになってるんで、もう毎週楽しくてめちゃめちゃ楽しいです。はい、じゃあこのバタフライサタデーのアピールをお願いします。そうですね、俺リードとずっ と、10年前からやってるんですけど、まあそれを、まあ、バタフライができてから4年、何も変わらんスタンスで土曜日、毎週土曜日みんなにパーティー提供できたらなと思って今ずっとやってるんで、はい、リードがいる分ヒップホップから R&B、レゲエ何でもかかるマジヤバいパーティーになってると思ってるんで、そうやって思ってもらったら最高かなと思います。はい、今日はスペシャルゲストに道端アンジェリカ、それビートライブ TV も来てくれて、いつも以上にゴールデンウィークにふさわしい最高の土曜日になりました。はい、ありがとうございます。今後のバタフライサタデーのアピールをぜひお願いします。まあ、これからも日本、アジアを代表する京都という街を代表して世界中のみんなからもヤバいって言われるクラブパーティーをずっと続けていこうと思ってるんで、はい、皆さん京都住んでる人は京都に住んでる、京都に生まれたってことを誇りに思ってください。マジで京都はヤバい、ほんまにヤバい。ビートライブ TV!以上、バタフライサタデーズのリポートでした。バタフライでは各曜日にそれぞれ趣向の違うパーティーが開催されていますので、ホームページでチェックしてください。Next up is Information Guide!